はい、こんにちは、コムさんです。イタリア日産 R92CB の続きです。はい、前回ね、シルバー塗装ということでね、ホイールとかね、ラジエーターね、この辺とかね、シルバー塗装しましたけど、今回ね、続きとして、黒金色ね、塗っていこうと思います。まずね、黒金色塗っていくにあたってね、ホイールのマスキングをしていくんですけど、ホイールのマスキングのやり方いうか、コムさんに2通り、3通りぐらいあるのかな。2通り、まあ、大まかには2通りかな。この丸の部分ね、真ん中の丸の部分を、前回の、あれね、第 3GTR でやったやり方でやるのと、あとね、今回のやり方はね、このリアのね、ホイールのここの部分、角の部分がね、ちょっと入りにくそうなんで、マスキングもね、丸でいくとちょっと行きにくいんで、今回このやり方に行こうと思って、まあ、やっていくんですけど、まあ、やっていきます。マスキングね。はい、まずホイールのマスキングということで、まあ、これで一応、まあ、これでは足らないと思うんで、また作りますね、後で。だからリアがこのマスキングでいくんで、フロントもね、フロントのホイールだけ別でいくっていうわけにいかないんで、同じでいこうと思って、こういうやり方にするんですけど、こうですね。こうやって、あまりねガチガチやったらこのメッキのね部分が傷むんで、軽くね、テストやりました。マスキングテープでね、テストしたらそんなにね、そんなにいうかね、全然影響なかったんで、もうクリアしてないですね。でもしもね、影響あったらシルバーをもう一回、クリア拭いてシルバーをもう一回ね、やろうかなと思います。これの方が多分綺麗にいくと思うんやけど、手っ取り早いというかな、早いやり方はタイ3でやったやつね、タイ 3GTR でやったやり方が早いと思うんですけどね、このピアスの部分がね、丸で覆い隠そうとするとデコボコしちゃうんで、とはいえこれ入りにくいですね、ちょっと。で入りにくいんで、いじくるというか、あんまり触ると今度はね、シルバーが傷んじゃうという可能性があるので、こんな感じかな。まあクリア拭いてもね問題ないと思うんですけどね、キラッとしてくれるんで、まあ、もしかしたら若干くすむかもしれないですけど、マスキングテープで、シルバー持っていかれなかったんで、このままいきます。ね、こんな感じで地道にやっていきますというところですね。これは映ってるかな、これ映ってるね。映ってなかったら最悪にこんだけかかってね、これ4本やりますからね、マスキング。フロントはフロントでまた違うやり方でもいいんですけどね。輪っかに切って輪っかを入れていくんですね。丸いやつを切って入れるんじゃなくてね、穴開けた方のテープを貼っていく。あれはちょっとね、貼るの結構やりにくいんで、
これの方が早いかな。はい、こんな感じでね、できましたので、あとちょっとね、こう隙間ができてる部分ね、覆い隠していこうかなと思います。はい、まず一つね、こんな感じでできました。あとはこれで拭いていくだけということになります。で、あとこの周りね、周りちょっとこう、ミントにしようか。一応ね、ミントで。真ん中はね、ミントでいきたいんですけどね、めくれてきたらね、あかんので。こうして、こうね、ちょっとよりが悪いかな。よいしょ。そして、今ちょっとね、空いてるとこ見つけたんで、そこ貼っとこうか。ここね。はい、こんな感じですね。
はい、ホイールね、4つ終わりました。はい、そしたら次ね、これいきます。これね、これ使っていこうか。よいしょ、ここね。この真ん中がね、黒金色ね。これもね、逆に、先本体の方を拭いて、こっちね、ここ拭いて、で、このね、最後にここマスキングして、ここだけ黒く塗った方がやりやすいと思いますけども、コムさんの、作業の都合上ね、こっちのやり方でいきましたけどね、黒をざっと拭いてね、で、作業効率とかね、やりやすさとかっていうのはまあ個人ね、おのおの違うと思うので、一概にはね、これがこうですよっていうのは言えないと思うんで、自分のね、今回やりやすい方向、ね、キットによっても違うと思うんで、今回のやりやすい方向っていう風にやったらいいと思います。まあね、これはどっちでもいいかったかなって思いますね。今のやり方でもこんな感じでね、マスキングは簡単にいきますし、こうですね。そしてこれはいけんね、こうですね、こういってめくるときちょっとね注意ですけどね、めくるときが注意いりますね。これはよし、これで OK ね。こっちもこれちょっとミントにしとこう、片方はこれ粘着力があるんでね、この青いやつを、青い方はね、これちょっと外れちゃったな。相手が黒なんで、もしも吹き込んだりとかしてもね、こうね、吹き込んでも、もう一回塗れば、OK と。はい、これで OK ですね。そしたらこれいこうか。はい、そしたら次エンジンね、いきます。
あと、ここのね、ちっちゃいこのパーツもね、あるんですけど、これ部分的なんで筆でいきます、これはね。これどっちかな。ここやな。で、今マスキングしてるところがね、黒色なんでね、セミグロスブラックだったかな。そうね、セミグロスブラックなんで、もう別にあれですね、このマスキングはいらないですね。もう拭いといて、ね、全体に拭いといて、セミグロスブラック、ここだけマスキングして、セミグロスブラック拭けば、OK ですけど、まあ一応ね、一応マスキングしとこうかな。
はい、できました。はい、そしたらね、黒金色吹いていきたいと思います。ちょっと待ってくださいね。はい、いけるかな。はい、では吹いていきます。ホイールからいこうかな。映ってないね。一旦これでね、ちょっと乾かします。まだシルバー勝ちしてますね。これシルバーね。で、これが1回塗ったやつね。もうちょっと黒くしていきたいね。ね。そしたら、これ。ここね。あ、そうだ。エンジン先ね、ちょっと塗ります。エンジンのここね、白パーツなんで、黒塗装してからでもいいんですけど、もう白のままでね、色付けていきます。一回まあこれで、色付けて、はい、そしたらこれね。黒塗装してるやつはね、さっとかけたらもう色ついてくれるんで、こんな感じでね、OK かな。こんな感じね。はい、そしたらホイールもう一回いきます。もう結構ね、肉眼で見る分にはね、結構黒いんですけど、画像で見るとちょっと明るいですね。はい、ちょっと肉眼で見るよりちょっと明るいかな。
はい、こんな感じね。はい、ということでね、黒金色ね、吹き付け終わりましたので、マスキングめくっていきたいと思います。こんな感じでね。あ、そうそう、外側のね、これめくらんとあかんね。はい。これはね、ペロンペロンとね、軽くめくれていきます。ミントね。で、これをめくっていくと。うん、いいんじゃないかな。吹き込みも流れ込みもなくてね、メッキもね、炒めてなくていいと思います。いい感じだと思われますが、まだちょっと分かりませんね。この先ね、傷んでるとかあったりしたらちょっとショックですけども、実はこれ吹きながらね、この今持ってるやつが一番ね不安やったんでね、一番最初にめくってるんですけどね、ちょっとね吹き加減がねきつくいきすぎたかなっていう。よいしょ。よし、どうだろうか。はい、まあまあ綺麗にいけたんではないかなと思います。どうでしょうか。キラーンとね、はい、いいと思われます。他めくっていきましょうかね。いいよ。あ、今フロントめくったから、これリアめくりましょうか。リアめくってね、リアの方がね、今回このマスキングの方向性でいったのはね、リアのあれなんで、取れないよ。ペロンとね。ペロン。良さそうですね。これ逆からめくってきたらペロペロペロンと取れるのかわからんな。あ、違うな。こっちからやな。はい、なかなかいいんじゃないでしょうか。メッキの部分もね、メッキ帳ね、指映ってますよね、ここね。中もまあこんな感じで映ってるんで、わかるかな。キラーンとしてるんでね、いいんじゃないかなと思います。もうね、このままでもね、このね、シルバー部分持つんで、このままでね、クリアもなしでいこうかなと思います。まあ、若干クリアしたぐらいやったらね、そんなに変わらへんのですけどね、クリア自体もテロンとしてくれるんでね、それがシルバーのくすみのね、代わりにキラッとしてくれるような感じになったりして、まあちょっとね考えます。ボディの方ね、ボディカウルの方の排気口の部分でシルバーね、これと同じやつかけたんで、あれに多分クリア、そうか、あれマスキングしてね、クリア多分するから、かからへんかな。一回テストできたらいいんやけど、この辺で一回テストして、大丈夫されたらここもクリアするって感じにしてもいいんですけどね。はい、もう一個めくろうかな。もう、あればめくったんやな。よいしょ。もうここまで来たらね、4本めくりたいね。ね、まあ、今日はね、実際のとこね、もうちょっといけるかなと思ってたんですけどね、なんか時間かかりましたね。もうちょっと作業ね。他の細かいパーツの塗り分けもね、今日
一緒に行けるかなと思ったんやけど、今日はこの動画内ではね、行けないかもしれないので、あとね、コムさんがまた、ね、あとの細かい塗り分けは、ね、一人ね、寂しくね、こそこそと、寂しくね、やっとこうかなと思います。はい、無事ね、全部4本ともね、いけましたね。色合い的にこんな感じだと思いますね。黒く、ね、なってるし、はい、いいんじゃないかなと思います。よし、そしたらね、エンジンのマスキングめくっていきましょうか。これ、まだエンジンね、まだ何色かね、塗り分けがあるんですね。なので、そのあたりもね、これどこやろうあれ、あ、ここか。よし、取れた。はい、こんな感じで、ね、綺麗に塗り分けね、ここでラインできました。ここはね、セミグロスブラックか、艶消しブラックか、どっちかやったんですけどね。だからね、ここもね、だからそんなにね、もう、これやる前も言いましたけど、逆でもええかったんですね。この、黒でね、ダーッと塗っといて、全体にね、バーッと黒塗っといて、で、この色ね、塗ってもよかったんですけどね、マスキングしてね。まあいいですね、うまいこと言ったんで。はい、こんな感じ。あと、ここはね、塗り分けまだあるんで、あ、そうか、ここはいいねんな。はいはい。こんな感じでね、塗れました。そして、これか。これね、シルバーとこれね、塗り分けてます。そして、あとこれか。これは折らないように注意ですね。折らないように注意のやつね。よいしょ。あ、そうか。緑の方が優しいから。すぐめくれる。とは言ってもね、このマスキングテープとマスキングテープやったらね、くっつきがすごいんで、あまりね、安易にバッとめくっちゃうとね、傷んじゃうんで、折ったらあかんのでね。よいしょ。よし、めくれました。よし。はい、綺麗に塗り分けられたんじゃないかなと思います。よし。はい。こんな感じでね、出来上がりました。
はい。で、これね、ここのね、細いところ、これね、塗ってます。ここのところ。ね、塗ってます。ちょっと分かりにくいですけどね、これも塗ってます。はい。ということでね、今日はこれで終わっておきたいと思いますが、大変ね、長時間ご視聴ありがとうございました。ちょっとしたね、塗り分けの作業になってしまいましたけどもね、まあまあ、頑張ってやりましたので、はい、この辺で終わりたいと思います。次回またね、やっていきますので、よろしくお願いします。長時間のご視聴ありがとうございました。そして、いつものお願いとしてね、コムさんのチャンネル登録と、ね、応援メッセージ、ね、ご意見、ご感想、ね、メッセージ、コメントよろしくお願いします。待ってますのでね、どしどしとよろしくお願いします。はい、ということでね、今日はこれで終わります。イタリア、日産 R92CP でした。お送りしたのはコムさんでした。それではまたね、次回お会いしましょう。さよなら。